どうも皆さん、ミキと登場キノコでございます。メガネを買ったの、買ってましたが正しいかも。新しいものをいろいろご紹介できればいいなと思うんだけど、実は本当に去年紹介しよう紹介しようでも伸びに伸びまくってたアイテムが結構あるのなので、まあ、ちょっとその遅れを取り戻すためにいろいろとこういうの新調しててとかそういうのをいろいろご紹介できればなと思ってます。もしかしたら結構もうインスタで見かけた方も多いかもしれないんだけど、こちらのメガネです。これがですね、ゆういちとやまさんっていうシリーズ、ブランドさんがあるんですけど、そこのゆういちとやま5っていうね、シリーズがあって、そのシリーズのメガネになってます。そう、こんな感じ、美しい感じで、私結構今まで黒をよく買ってたんだけど、久々にねブラウン調のメガネを買いましたってことで、一回ちょっとかけたいと思います。もう私にしてはめちゃくちゃ珍しいタイプの多分デザインかと思います。はい、どうなんやろ、めっちゃ緊張する。なんかメガネってさ、したら本当に私の中ではメイクと同じなんですよ。女の子が頑張って自分を可愛くさせるためのメイクと同じで、私は結構メガネがもう本当にメイクみたいな感じ。ちょっと今回はね挑戦してみたフレームです。ちょっとこうカクッとしたデザインのものを選んでみました。ちょっとよく見たらなんですけど、中にシルバーのこういうちょっと入ってるんですよ、とかなんか鼻に当たる部分もちょっと特殊なデザインになっていたりとか、サイドがちょっとこういう感じになってて、でべっこのすごく美しい綺麗な色味になってます。なんか自分の中では結構勇気がいる選択だったデザインのものだったんだけど、でもねすごい素敵なのかな、素敵だなと思ったのが、ゆういちとやまさんの中では本当に人生をかけたラインナップらしくて、このゆういちとやま5はね2021年からスタートしていて、でただのシリーズじゃないんですよ。サバエでの5人の職人さんと一緒に作ってるメガネなんです。で面白いのが、ゆういちとやまさんね、こんな感じで箱にまあ入ってるわけなんですよ、メガネ。まあ当たり前なかもしれないんだけど、まあ、メガネケースもそうなんですけど、こんな感じでちょっとカード状のものが入ってるの。こんな感じで、ゆういちとやま5ってどういうものなのっていうのがガーって書いてあるのがのと、で裏見るとゆういちとやまさんのは、ごめんなさいちょっと手汗が出ちゃってるんですけど、こんな感じで書かれてて、でこの先端になんかこうなんて言ったら、シャーペンの芯みたいなの見えます？そう、これがゆういちとやまさんのすごいところで、全部ゆういちとやまさんのこの使われてるネジとかも全部オリジナルなんですよ。なのでそう、こういう感じにご自身でネジ調節ができるようにっていうので、ネジがついてる、ネジ調節のものがついてるんです。すごいよね、メガネの構成されるパーツが全部オリジナルって何それと思って、私毎年メガネを1個絶対必ず新調するんですね。でなんでかっていうと、やっぱり自分の象徴するアイデンティティっていうのがやっぱりメガネやから、新しい気持ちで来年も望むっていう気持ちを込めて、私必ず毎年一つなんかこう素敵なブランドと出会えばなんですけども、新調するようにしています。で去年は本当に早かったんですけど、4月ぐらいかなにゆういちとやまさんの展示会にお誘いいただきまして、で実際に初めてちょっとお伺いさせていただいたんですけども、そこでちょっとこのメガネの話をお伺いして、軽い言葉にしか聞こえないかもしれないんだけど、素敵だなって気持ちになって、自分の個人生のアイデンティティの中に入れたいなって思ったので実は買いました。私すごい去年思ったのが、物を作るってめちゃくちゃ大変なことだと思うんですよね。まあそのメガネもしかりだし、今私がこう住んでる家もだし、何かを作るっていうのが、これはできてるものが当たり前に世の中にはあるけど、自分が歩いている隣を見た時に、これは私たちと同じ人間が作ってるんだと思うとすごくて、まあ当たり前なのかもしれないんだけど、なんかそこからちょっとずつ今物作りに興味があって、まあ自分が服作って経験があるっていうのもあるんだけど、なんかそういういろんな人たちのその心意気とか覚悟とか、その作り手さんっていうのをもっともっと知りたくて、そうで今回ちょっと初めてメガネ、ゆういちとやま5さんを買ってみました。結構なんかゆういちとやまさんのデザインの中ではちょっと個性があるというか、クロート向けのデザインというか、まあ、クロート向けのシリーズというかラインナップらしいんですよ。まあ、値段的にもそうなんだけど、いやでもなんか私はゆういちとやまさん一発目で買うならこれだなって思って買いました。で一応、まあ、これもパーツもあるんだけど、もう一個ね入ってるのがちゃんとメガネ拭きとかも入ってて、でねもうすごいのがね、このメガネ拭きね入ってる、ここのこれメガネ拭きなんだけど、中にですねこうやって作り手さんたちの顔とご紹介が入ってるんですよ。
カードみたいなのがこうやってすごいよね。もう職人さんたちのもう本当に一つ一つあのもう言った技術を全てこのメガネのそのユイチとヤマ5さんの中に詰め込まれているっていうなんだって。そんな話聞いちゃったらねねえじゃないよ、安直だけどね、すごい、うん、なんだけどいいなってすごい思ったの。やっぱりメガネって自分の顔の印象をすごい変えてくれるアイテムだと思うんですよ。何回も言ってるんですけど、いやもっとメガネも勉強しなくちゃなって思うんですけど、今年はメガネももっと勉強できるように頑張ります。ということで皆さん本日もご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。